みんなよくやってくれたな高頭平定の所詮は俺たちが取った敵の守りは固かったが思いのほかうまくいったなああお前や孫家のみんなそれに中大賞金お前らが加勢してくれたおかげだ礼を言うぜもったいないお言葉 孫作殿の有名は金ね,ね聞いておりました。その機化に加われるとは、個人の至り。我らの他にも、孫作殿に使いたいものはあまたおります。皆の力を合わせれば、必ずや竜洋を倒せましょう。本当によかったわ。兄様は思ったより慕われているみたいよ。<laughs> なんだか、こそばゆいぜ。まあ 悪い気はしないがな孫作気を緩めるにはまだ早いぞ次の戦場となるのはおそらく新停山だ我らを食い止めるべく竜陽自らが本隊を率いてこよう望むところだ今の俺たちには追い風が吹いてる一気に決着をつけてやるぜ 見違えたシラン新調したのでしょあなたらしいいい選択ねシラン改めてあなたに問うあなたが見出した英雄はこの世に太平をもたらせるそうね 全てはこれからでも気をつけてもしその英雄が太平を乱すなら私は撃たなければならないあなたの道と私の道交差してもぶつからぬよう願っていて。 始めよう。よし。はは。 よいか。 やってるぜ進むのだ猶予を倒して俺たちの国の石を築くさあみんな貴方のショーで警戒すべきは大使じだ 竜王はかのものを使いこなせていないようだ,だら我らはその隙を作って正面から当たらず敵の心を責めるんだ だが彼を出さぬ決守りは固くなってお前線を我らのものとし大支持を継い出す全軍敵拠点の制圧を目指せいざ進軍をここだ近くいえいい ここから一つだ墓地への戦士を厳命されているだがこれ以上味方の危機を見過ごせん龍王、うん、殿には後でわびる今は一刻も早く救援に向かうぞ将軍、うん、を開始するも、うんうん、し大支持を動かすことができたら、うん、この隙にかの者が守っていた用地を取るこの進軍は、うん 迅速に行われはなるまい無駄な交戦は避けて進むのだいざ進軍をいざ進軍をええあいつが大事か確かに波大抵のやつじゃなさそうだここはやっぱり俺が抑えに行くべきだな, <laughs> みんなよ用意に手を出すなよカラシだ <laughs>

これで行こう楽しい敵将これで準備は整った。太使寺が裏切り我らに下った時きを流す今こそ龍王と太使寺の間に楔を打ち込むのだ <laughs> で大使寺様が我らを裏切りました <laughs> すでに創作軍に下ってしまったとのことをエ、えーそいた時から嫌な予感はしておった大志人名、幼稚を手土産にしよったかそそんな大志人様が俺たちを裏切るなんてマグマ敵は大いに混乱しているようだやっぱり大志人の存在は大きいよ値段無断はできる。 この日のジョー残る敵拠点を制圧するぞし <laughs> まった本物 <laughs> にハイブに回られていたのだこのままでは竜王殿のみが危うい戻らねば進軍を開始する <laughs> よく膝が入れたなお前ならって信じるだろ一今面白いとこなんだぜお前が来たならなおさらな流れは今俺たちに来ているさま<や><え>が竜王のとドラまでしゃ込むうちとから死ぬんだお 竜王殿孫索軍の勢い抑えがたく <laughs> この場は俺に任せ逃げてください敵将軍討ち取ったっ門を開けさせるつもりか敵を引き入れようという魂胆であろう<む>皆大志時の言葉を信じてはならぬ決して門を開けるでないぞ竜王殿俺の言葉を聞き入れてくださらないかなら <laughs> ばやめなし

あちらで交戦しているようだ。援護に向かうぞ。開始お前の背後で本人の門は閉じてるぜ。それでもお前は戦うので、この平主を守るためと新名を閉すのは当然だ。<laughs> 気につってその心意気 とんやり合うしかねえなこ<ペー>の商品は全て我らのものとなったあとは損作と合流し竜耀を倒すのみで<ペー>も当てられるいありさまだこれ以上の損害を出すわけには。 信じる者のため負けるわけにはいかん我は大至急重要殿が一生としてこの地を守護する者ごくに気づいてくれたな討ちな今か力不足だというのか討ち取った をつけるかいくも敵将自撃ち取った見事だ力を尽くして負けた以上何も変ることはない受けをきてくるトスコトス敵将何も断ずことはない手が立つのにおごりはねどう言われようと10を曲げねえ敵将撃ち取った持ちのいいヤツだな 大油は優勢も極まった流れに身を任せれば。 私たちの国が<え>縛りもせぬか何故 相軍の将をこのように偶する何故って妙なこと聞くんだなお前お前は竜洋からどんな扱いを受けてもあいつのために最後まで戦い抜いてみせたそんなすげえやつを縛るなんてできるかよあなたは大志じ俺はお前の心意気に惚れたんだ俺たちのところに来いよお前がいてくれたら 俺たちは何倍も強くなれる <laughs> 恐れ入ったぞこれまで俺は多くの者のと出会ってきただがあなたのように欲面もなく俺たなどと言ってくるような御人は初めてだそこまで言われて答えぬのも不義というものこの太子主義これよりは孫作殿に従おう <laughs> ありがとな太子寺これからよろしく頼むぜうん ついては一つ忠義を示す機会を与えてもらえぬだろうか散り散りとなった非下の兵を呼び集めたい皆気骨のある者たちだきっとあなたのような人物に従いたいと願うだろうそうかなら助かるな今後を考えれば兵士は一人でも多い方がいい待たれよ宗作殿先ほどまで適正であった者の源を信ずるのか この木に乗じて逃げるつもりやもしれぬあるいは、我らを罠にかけるつもりかもしれぬテーフ一緒に来ると言ってくれた以上こいつはもう、敵将じゃなくて、仲間だろ。俺は仲間を疑いたくないんだ。孫ん言いたいことはわかるがテーフ殿の助言通りだ何かが起こってからでは遅いのだぞ。ならば。 何人監視の者のをつけてくれても構わん孫作殿の,の信頼を裏切るような真似はしないと誓おう必ず兵を連れてこの地へ戻るすまんが今しばらく待っていてもらいたい龍陽が逃げ去り キョクは我らのものもとなっただがこうして拠点を得たとはいえ我らは未だ高等の小勢力に過ぎないそうだこのままでは周囲の勢力に叩き潰されるのがオチだろうだったらそいつらを全員叩き伏せてその上に俺たちの国を築くまでだそうだろう威勢が良いだけでは何もなせぬいかにして叩き伏せる新参か 三月の領主玄白湖は我らを脅威と見なしたが海警大使の往路を頼ったという三月って言われてなんだかわかるか一応説明した方がいいなら教えてやるぞそこまで言うなら三月ってのは領主の山に陣取った連中だ 何かにつけて暴れたりちょっかいかけてきたり長いこと手を焼かされてきた相手なんだなあ原白湖のもとには五軍大衆巨庫が逃げ込んだとも聞く王楼の軍がそれを取り込んだとなれば真っ向から相手をするのは骨が折れそうだなならば先端を開く前にこちらも竜陽軍の残党を取り込む軍の再編と立て直しを行うべきであろう でもも勢いも大事よね悠長にしていたら攻め込まれるかもしれないしとはいえやはり兵の高は軽視できない速やかに軍の尊皇を補うそんな方策があれば少なくとも暫兵の再編については心配無用だ太使市議帰還いたした我が騎士そして彼らと共にあった竜用軍の暫兵をまとめ場外に待機させている 司祭は後ほどその目で確かめてもらいたいところだが何にせよこれならば出陣に向けて多少は早く動けるのではないかうんありがとな、ね、恩に切るぜ大使寺彼と連れてきた兵の数次第ではあるがこれなら五軍攻めに向けて動き出せるかもしれん君の奴量の広さに助けられたとでも言うべきかいや俺がどうってより。 大志が約束を守ってくれたおかげださあもたもたしてる暇はねえ支度を進めるぞ 私は五軍遠征には加わらず戦場を守備することになった皆や将校のことをよろしく頼む<ん>どうした将校浮かない顔して周遊が言ってたの近頃三越が妙な動きをしてるって万一がないといいのだけれどああその通りだ戦場は前線から離れた安全な城 それに何より私には頼もしい護衛もいる集大賢兄様のことお願いね九位集大は寡黙だが忠義に厚く腕も立つこの者がいれば私の身に危険が及ぶことはない諸公お前たちの背中は我らが守る安心して五軍攻略に取りかかってくれそして 兄上をしっかり支えてほしい、うん。分かった。ワニー様。絶対に証拠を届けるから楽しみに待っててね。